ってまいりました。じゃあ今からちょっと案内していきたいと思います。奥に公園が見えます。で、ここにインフォメーションがあります。はい、こんな感じです。パンフレットがあるのでちょっと見てみます。こんな感じで国ごとにパンフレットが置いてあります。案内マップ。日本語で書いてあるのでありがたいですね。これが案内地図になります。今から BTS のベンチを巡りたいと思います。雨がしとしと降ってるのでちょっと雰囲気がいいと思います。かわいいですね。中に公衆電話が。BTS のベンチっていうことは BTS が座ったベンチ？座ったかな？それとも BTS がBTS を愛するファンたちが BTS のファンたちが作ったベンチ。はい。シュガーありました。シュガーのファンありました。全部シュガーのファンたちが作ってくれたみたいな。シュガーが言ったシュガーのファンたちが寄贈した椅子。はい、これです。シュガーってちゃんと書いてあります。ジミン。はい。シュガーの椅子の隣にあったのがジミンのファンが寄贈した椅子。ジミンのソロの曲？この上の歌い文句は何なんだろう。このアクチネガオセース。これはジミンが言った言葉？言った言葉とか歌詞にある。そうみたいです。ひどくなってきました。これは BTS のファンが寄贈した椅子です。水飲むことができます。ここは水が出て手も洗うことができます。あとはここです。ここも水が出るようになってるので足とかも洗うことができます。ホウキガーデン。はい。お花も咲いてます。花の方めっちゃ綺麗です。BTS の椅子ありました。from JR。BTS のファンが寄贈したベンチです。これはパンのテテ。テテのファンが寄贈した。
公園なので、今、雨が降ってるんですけど、雨が止んだら多分もっと綺麗なんだと思います。